はい、どうも、タクタクです。アークサバイバルエボルブドやっていきましょう。さあ、なかなかタクタク村も発展してきてないね。前回とあんま変わってないですね。それか変わってないですね。なぜなら連続撮影だからですね。はい、ということで、今日は、料理を作っていきたいぞということで、俺もいまいち作り方がわかんないんだけど、料理鍋っていうのを作らなきゃいけないらしい。これを作って、なんか煮炊きすればできるっていうことなので、ちょっとまず料理鍋を作ろう。はい。これで、作りますけど、どこに置こうかな。なんかここで、いっぱい焚き火とかしてるから、この辺に、どうせなら作っちゃいますか。ここに、設置と。で、ちょっとレシピがわかんないんだけど、水と材料と燃やすものを入れてグツグツ煮れば勝手にできるらしい。ちょっとなんかやってみます。どうやら野菜が必要なようなので、この一番最初の拠点からちょっと野菜をね、いくつか持っていきたいと思います。こういう時にね、ちゃんと育てておいてよかったなと思う。ちょっと新しい拠点でもどこかまた作りたいな、野菜。あ、なんか青い光が見えるね。ちょっと最初のね、本当に初期スポーン地点近くのところから今帰るところなんですよね。野菜をゲットして、ちょっとあそこ見ていってみようか。こういう時に俺やられちゃうこととかあるんだよな。ちょっと気をつけないと。なんだこれ、金属の天井。めちゃめちゃいらない。めちゃめちゃいらないね。よし。大体ですね、野菜とかも揃ったので、早速作っていきたいんですけど、今日はなんかこのレシピ、ロックウェルレシピの、ラザールスチャウダーというやつと、これがなんだっけ、メディカルブリューってやつを作ってみましょうか。とりあえず簡単そうなメディカルブリューってやつから作ってみようかな。ティントベリーと麻酔薬と水適量でできる。簡単だよね。本当にできるのかな。ちょっとやってみます。よし、じゃあ鍋にまずは水と麻酔薬とティントベリー。え、これだけでできるのかな。これだけでいいっぽいですよね。自信がない。で、木を入れればいいのかな。で、ファイヤー、これでしばし待てって感じですかね。あ、ちなみにここにある焚き火が壊されてるのは、恐竜がこっちから攻め込んできて壊されてしまいました。せっかくここ煮炊きする場所にしたかったのに。早くね、壁で一周囲っちゃわないとダメですね。って言っている間にもうできてない。ちょっと本当にできるか不安になってきた。もうちょっと待ちましょう。お、できたかも。これでいいのかな。あ、水がないからもうできない感じ。すげえ。ちょっと水汲んでこよう。あとこれどんな効果があるかちょっと試したいな。回復するんでしょ、即座に回復するんでしょ。ちょっと試してみたい。どうしよう、傷つきたい。傷つきたいというか、ダメージを食らいたい。あ、落下ダメージ。ここ作ってくれたんだよね。作ってくれたんで、ここでちょっと、これ何登りにくい。登りにくいな。よっ。これで、こんなもんかな。ここぐらいから落ちれば。よっ。お、はい。で、からの、回復した。わかりにく。もうちょい高いとこからじゃないとダメだね。もうちょい高いとこから行こう。多分そういう、そのための設備ではないとは思うんだけど。よいしょ。もっと上。よいしょ。よいしょ。ちょっとやりすぎかな。ここ、死ぬんじゃない?これ、ここから落ちたら。イエーイ!うわ、だいぶ減ったよ。で、ちょっと、これ、まず、インベントリで見た方がいい。188が、飲むと、
うわー、すごい一気に回復していく。おお、やばい。だいたい50から40から50ぐらいですかね、いっぱい飲むと回復できるという。いっぱいこれ作っといた方が良さそうだね。なるほどなるほど。あれ、なんか線量ができちゃった。なんでなんだろう。これなんか順番とかあるのかな、調理順番みたいのがあるのかもしれない、気をつけないと。よし、じゃあ次はラザルスチャウダーを作りましょう。こんがり肉が必要みたいだね。あ、こんがり肉取ってこないと。こんがり肉、あと野菜だね、じゃがいもとトウモロコシと、まあ十分ありますね。これで、あー、また火をつけちゃダメだ。こんがり肉から入れば、こんがり肉、トウモロコシ、じゃがいもで、麻酔薬は入ってるから水を適量、まあ全部入れとこうか。結構できるよこれね。これであとは火をかければできると。じゃあこれちょっとまたほっといてみよう。あと次ちょっとキブルっていうのも作ってみたいな。あ、レシピを間違えていましたね。こんがり肉と、こんがり肉、じゃがいも、メジョベリー、トウモロコシと、メジョベリーと、麻酔薬と、水か。道理でできないはずだ。なんかおかしいなと思ったんですよね。さあ、これでまた待ちましょう。お、できた。これだ。これは何なの？水の中に長く潜れる。スタミナ回復を可能にする。水中の中で作業。ちょっと使い方がよくわかんないので、実際にちょっと使いに行ってみよう。ちょっと怖いけどね、水の中は。どんな奴らがいるかわかんないから。ちょっとだけ行ってみようか。よし、じゃあちょっと水中に行ってる間時間があるので、キブルというやつを作りたいなと思います。これだね、キブル。卵が1個。なんでもいいのかな？卵1個。で、あとは？こんがり肉、干し肉でもか。なんかほとんど似てるな、あれに。これ、なんとかチャウダー。まあ、肉。で、野菜が3個って書いてあったっけ？野菜が1個か。野菜1個だけど、まあ適当に入れといて。あとは、メジョベリーね。で、繊維ね。はい。で、水適量。まあ、これは1個しか作れないと思うんで、卵1個しかないからね。これで、できんのかな？合ってるよね？繊維。卵、こんがり肉、野菜、メジョベリー、水。合ってるはず。うん。まあ、間違ってたらできないだけだからな。ちょっと行ってこよう。お、今のなんか倒してなんか出てきたの。これ何？エナジーブリュー。これもちょっとまた作ってみますか。よし、じゃあこの辺から水中に潜りたい。けど大丈夫なのでしょうか。ちょっと食べ物とか持ってきてないけど。あ、肉をちょっともらおうか。肉もらって、お腹も満たしておいて、準備万端。行くぜ！エナジーブリューじゃないや。はい。ラゼルチャウダー。これ水中に長くいられる。呼吸続いてんのこれは。ちょっとわかんないけど。あ、こっちめちゃくちゃ浅瀬じゃん。こっちじゃないとこ行こう。深いとこ。あ、でも本当に大丈夫。すげえ。これなんだろう、中毒的なものが起きてんのかな。なんか変なマークついてますね。おお、川から、だんだん、おお、海底。他に敵がいないかっていうのをちゃんと注意しながら行かないと。すごい。サメがいるね。サメには気をつけよう。うわー、すげえ。
こんなんなってんだ。おお。あれ、原油欲しいな。原油、ちょ、原油以外行こう。サメいっぱいな。サメついてきてない？大丈夫？急に襲われたりとかしたら嫌だからね。周りを見ながら。おお、こんなんなってんだ。知らんかったね。原油しかないね、見た感じね。真珠があるって言ってたんだけどな。雪とかに。他になんか大丈夫そう。ちょっとこっそり原油取っとくじゃん。サメに気づかれたくないよね。あ、気づかれたんじゃねえこれ。あ、これ気づかれてるね。逃げろー。原油は簡単に取れに来れそう。あ、やばい。なんか呼吸が少しずつ減ってきている。ずっと持つってわけじゃないな。ちょっと持ちやすくなったよっていう程度ぐらいなんだね。これ深さとか表示してくれればありがたいんだけどな。何が何だかわかんないよね。あ、なんかある。あ、これか真珠って。ちょっと待って、見つけたのはいいけど、なんか大丈夫か、大丈夫か。うわ、なんかいるんだけど、でけえの。イカじゃねえあれ。気づいてないかな。気づいていない。よし、ちょっとこれ取りたいね。どうやって取ればいいの、これ。どうやって取るの。え、これどうやって取るんだろう。これかな。あ、ごめん。どうやって取るの。普通に取れるのかな。あ、普通に取れる。三角で。イルカさん、こんにちは。これやばいな。早く取って消えよう、さっさと。気づかれたらやばいよね。呼吸が。イルカさん仲間になりたいんだけど。あ、テイムスロット。あ、これちょっと待って。何をあげればいいんだろう。お魚とか持ってねえや。ちょ、サルコスクスちゃん、サルコ、なんか持ってない。なんかちょっと貸してもらっていい。これであげればいいの。あれ、どこ行った。あ、どっか行っちゃった。どっか行っちゃいましたね。まあいいや、ちょっと水中で何ができるかっていうのが分かっただけいいや。もう行こう、怖い。何か違う生物にやられそう。イカもいたし。生肉を与えてテイム。ああ、お腹がいっぱいになったらダメなんだ。何回かやんなきゃダメみたいだね。じゃあまた今度ね、イルカさん。やばいやばいやばい。何これ、大群やん。やばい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 。やった、みんな助けに来てくれた。これ何、この恐竜戦争みたいになってる。恐竜戦争みたいになってる。みんな蹴散らしてくれ。何、どうなってんの。何がどうなってんのこれ。ちょっと、え、勝った。危な、びっくりした。なんか帰りに大量に近づかられてたみたいで、よかった。どうなるかと思っちゃったよ。さあ、ラザルスチャウダー、なかなか使い勝手良さそうでしたね。で、ギブルはできてんのかな。ギブルはできてません。なんでだろう。ちょっとわかんねえや、作り方が。ちょっと PS4 版の作り方わかる人いたら教えてください。何が違うんだろう。もしかして野菜3種類っていう意味だったのかな。よし、それでは最後に、さっきね、ワニを倒したらなんか手に入ったレシピ、これがエナジーブリュー。これを作りましょう。アズールベリーと興奮剤と水適量って書いてますね。大丈夫かな、水足りるか。これ水汲んできた方が良さそうですね。で、アズールベリー、あ、なんかできた。あ、炭が、はい、ちょっと水汲んでこよう。で、水を入れて、こんな簡単なレシピでできる。
ちょっと怪しいとこだけど、これでしばし待つ。お、出来事。緑ので、これがスタミナを回復してくれるということなんですが、どうなんだよ。ちょっと走ってわざとスタミナをなくしてみよう。よし、なくなった。ここでどう、うん、あんまり回復しない。なるほど、何本も飲まなきゃダメみたい。結局止まって待ってた方が早いのかな。あー、止まって待ってた方が早いな。まあ一瞬にして回復するっていうね、効果は動きながら飲むっていう分にはいいのかもしれませんけど、そんなにこれ使う場所ないかもしれないな。作るのに結構時間かかるし、はい、まああんま実用性がないですね。はい、というわけで今日は3種類料理を作っていきましたが、うん、ヒットポイント回復するやつと水中で呼吸ができる、呼吸というか呼吸が続く、あの料理が一番有効的でしたね。あとギブルについてはちょっと作り方がまだいまいちわかんないので、もう少しね研究してからやりたいと思います。というわけで今日もご視聴いただきありがとうございました。またお会いしましょう。バイバイ。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録がまだの人はぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。他の動画を見たい人は画面の下にあるおすすめ動画か続きの動画をチェックしよう。もっと見たいって人はチャンネルにおすすめ動画がたくさんあるから遊びに来てね。それでは違う動画でお会いしましょう。バイバイ。